実は深海からは謎の音が観測されている。その音はアップスイープと呼ばれ、1965年頃米海軍によって観測された。実際の音声はこちら。この音は春と秋に最も活発に観測され、50年以上経った現在でも音は記録され続けている。